いびきが強い男性、それ寝れてるんじゃありません。休めてないんです。朝頭が重かったり顔がむくんでいたり声がちょっと弱々しかったり、あとは昼間ですね、返事が遅かったり、こういったことを年齢のせいにしてるならとても危険です。いびきっていうのは音の問題ではないんですよ。これ寝てる間に脳が回復しきれていないんです。まず最初にここをはっきりさせといてください。いびきっていうのはただの騒音ではないんですね。もちろん家族とかパートナーがいる方、そういった方はですね、その家族とかパートナーからすればもううるさいなと、そういうふうに言われることも問題だと思うんですね。ただ本当に見るべきなのはここじゃないんですよ。本当に見るべきなのはいびきをかいている本人の体の中で何が起きているのかということなんです。これ強いいびきをかく男性って、例えばこういうことを言いがちなんですよね。寝てますよとか、朝までちゃんと横になっていますとか、いびきは昔からありますとか、おっさんならこんなもんですよねと、40代以上だったらこんなもんですよねと。ただここが大きな勘違いなんです。これ寝ていることと休めていることっていうのは別なんですよ。つまり寝ているからといって休めているとは限らないんですね。布団に入っていたり目を閉じていたり朝まで横になっている、これは一応寝ている状態なんです。ただ脳と体が深く回復できているかどうかっていうのはまた別の話なんです。例えばスマホで言うのであれば、僕最近ちょっとですね、サブスタックという、新しい SNS をやってるんですけど、それをやってるとですね、すごいめちゃめちゃスマホが熱くなってくるんですよね。でこの熱くなってくるとバッテリーの減りが早いんですけれども、これそういった重いアプリをずっと動かし続けていると、これ充電器につないでもなかなかバッテリーが増えていかないんですよ。これと同じです。朝夜しっかりとバッテリーをつないでるはずなのに、バッテリー充電してるはずなのに朝まで回復してないんですよ。これ本体が熱かったり動きが遅かったり画面がフリーズ寸前ですよね。これ強いいびきがある男性の体にも同じようなことが起きてるんですよ。これ寝たつもりなのに回復しきれていないということです。だから朝が頭が重かったり、やっぱり顔がむくんでいたり、目がどんよりとしていたり、声が弱々しかったり、そしてもちろん昼になっても仕事中も頭が立ち上がってこないんですよ。ここでもしあなたが勘違いしてるんだったらそれをぶっ壊していきますね。いびきの問題は夜の音の問題ではないんです。これ朝の出力の問題なんです。例えばこんな経験ないですか？仕事中に名前を呼ばれて返事が一拍遅れたり、何か切り返したい場面でなかなか言葉が出てこなかったり、部下に指示を出したい、あるいは誰かに提案したいけど声に圧が乗らなかったり、女性と話していても元気のない男に見えてしまったり、こういったことが怖いんですね。これ本人は普通に過ごしてるつもりなんですよ。変わらず、若い頃と変わらずに、20代30代と変わらずに40代以降も過ごしてるつもりなんですが、ただ周囲はあなたの出力低下をしっかりと見てますよ。この人反応遅いなとか、声が弱いな、覇気がないな、こういう風に見られてるんですよ。いびきっていうのは別に夜にうるさい、そういう問題ではないんです。朝の顔に出るし、昼の判断に出るし、声の強さに出てくるんですよ。そしてもちろん夜の男性力、こっちにもつながってきます。これ頭が重かったり顔が戻らなかったり声が弱かったり判断が遅い、そして夜の力も弱い、これって別々の問題じゃなくて、男の出力は毎回言ってますけど一本つながってるんです。これ夜の呼吸の乱れで朝が回復できていなくて、昼に判断が落ちて夕方には疲れ切って夜の自信までなくなる、この流れなんですよ。だから僕は40代以上の男性にはいびきを音の問題じゃなくて出力の問題として見てほしいんです。うるさいと言われたからこれ気をつける、もうこれだけだと弱いんです。もうこれだったら別室に行くとか別々に寝るとか、他の人が耳栓をつけるとかで終わっちゃうじゃないですか。もうこれでは解決にならないんですね。これ自分の脳と体が夜にちゃんと戻れているかどうか、これがいびきの問題なんです。ここを見てほしいんです。これいびきの背景には寝てる間の呼吸の乱れがあります。さらにちょっとこれはやってほしくないんですけど、お酒が加わると、寝る前のお酒ですよね、
さらに寝る前のスマホ、さらに鼻づまり、口呼吸が加わる。もうこうするとですね、もうここまで揃ってしまうと、体は横になっていても実は深く全然休めてないんですよ。これお酒を飲むと眠れたように感じる人多いですよね。ただ緩みます。もちろん気分が良くなります。リラックスできます。ただこの緩むことと緩んで寝た時に回復できるかどうかっていうのは違うんですよ。これアルコールっていうのは知ってる方も多いと思いますけれども、眠りを浅くしますし、いびきを強くすることもあるんですね。あと寝る前のスマホ、毎回言ってますけれども、これ最後まで脳を刺激してしまいます。寝てるのに休めていない状態を作りやすくなるんですよ。そしてあと鼻づまりで口呼吸になっていたら、これ呼吸の通り道も乱れやすくなるので、いびきが強くなったり朝が重くなったり昼も鈍くなったりするんですね。なのでもし鼻づまり、これが慢性的な鼻炎とかだったら、お医者さんに行く。でそれでも治らない、治らないことがあるんですかね。あったりします。結構慢性的なアレルギー性鼻炎の方って結構常に鼻づまりの方が多かったりするので、ただこの場合はちょっと難しいんですけど、もし治るんだったら治した方がいいですし、さらに口呼吸の自覚があるんでしたら、これ口呼吸かどうかって今この僕の動画を聞いている今この瞬間、自分の口がぴったり唇が閉じているかどうか確認してみてください。もし閉じていなかったら、これ口呼吸している可能性がほぼ 100% です。そうするとやっぱりいびきが強くなるし、朝が重い、昼も鈍くなるんですよ。なので絶対に口呼吸やめてみてください。そしていびきを年齢のせいで片付けないでください。ここで一つ大事な線引きもしておきますよ。これ寝てる間に呼吸が止まっていると言われる、日中眠気が強い、朝頭痛がある、そして運転中に眠くなる、もしここまであるとしたら、これ根性で片付けようとしないでください。危ないです。医療機関にまず相談した方がいいです。ここは気合の領域ではないんですよ。ではこれを前提に今日から何をすべきなのか。いびき対策ですね。やることは3つです。まず1つ目、いびきを音ではなくて朝の状態でまず判断してみてください。家族にうるさいと言われたかどうか、いびきがうるさいかどうかではなく、翌朝の自分を見てみてください。頭が重くないか、顔がむくんでいないか、目が死んでないか、声が弱くなっていないか、昼に眠くなるか、仕事や会議で反応が遅くなっていないか。そしていびきが、これ朝からいびきが強いと朝から重くなるんですよ。なのでこういったことがあるんだったら体はちゃんと戻れてないんですね。なので朝の状態をまず見てみるという、これが1つ目です。そして2つ目ですが、寝る前のお酒とスマホをできる限り減らしてください。いきなりなくせとは言いません。またこれお酒とかスマホってうるせえなって思うかもしれませんが、ただいびきが強くて朝が重い男にとって、もしその人がですねお酒飲んでいてスマホを見てるんだったら、ここは外せないんですよ。まず今夜寝る前30分だけスマホを伏せる。そしてお酒を飲む日も寝る直前まではこのお酒を引っ張らないでください。そして翌朝の頭の重さと顔のむくみをしっかりと確認する。これをやってみてほしいんです。そしてやってほしいこと3つ目、これ呼吸の通り道を整えてほしいんですね。これ先ほどもお伝えしましたが、鼻が詰まっていないか、口呼吸になっていないか、首周りが固まっていないか。これ仰向けだといびきが強いんですよね。こういう人はまず呼吸が通りやすい状態を作る必要があります。寝る前に鼻を軽く通してみたり、これいろんなものがありますよね。アレルギー性鼻炎、僕花粉症なので最近一時ちょっと治ったというか軽くなったんですけれども、その軽くなったとしてもやっぱりちょっと鼻づまりがあるので、耳鼻科に行って普通にアレルギー性鼻炎用のお薬を飲んだりしてますし、あとは口呼吸用のテープ、口呼吸防止テープっていう、なんか絆創膏みたいな口に貼るのなんですよね。そういうのでちょっと鼻呼吸を意識してみたり、あと乾燥しているとやっぱり良くないので、部屋の乾燥状態ですね、湿度はやっぱり 40% ぐらいですかね、は保った方がいいんだと思います。あとは枕が高すぎるのも良くないので見直してみてください。で、あと仰向けだとどうしてもいびきをかきやすいので、横で寝てみるといった工夫も必要ですね。あとは首、肩周りですね。ここがちょっと問題ないか、肩凝ってないか、首が固まってないか、こういうところをしっかりとメンテナンスしていく必要があります。で、これ大げさなことではないんです。
全然。ただ、呼吸の乱れがあるとですね、呼吸が、通りやすい男性に比べて、やっぱり翌朝の声とか、重さが全然変わってくるんですよね。なので、呼吸をしっかりと意識する、整えるということを意識してみてください。で、最後に、伝えたいことですね。この動画で伝えたいことをまとめていきます。まず、いびきが強い男。これは、しっかりと寝れているようで寝れてません。休めてないんです。朝、顔が重いし、頭が重いし、声が弱いし、昼になるともう判断が鈍くなっている。そしてこれを年齢のせいにしちゃ危険です。いびきは問題は音じゃないんですよ。寝てる間に脳と体が回復できていないことなんです。これ、いびきをうるさいだけで終わらせないでください。これは男の出力が夜の間に戻っているかどうかの大事な指標になるんですね。休めていないお知らせがいびきだと思ってください。そして最後お伝えしましたが、今夜から3つだけやってみてください。いびきかいてるかどうか、朝の状態を見る。音じゃないです。朝の状態を見る。そして寝る前のお酒とスマホを減らす。そして呼吸の通り具合を整える。呼吸をしっかりと整えていく。この3つです。そして明日の朝、頭の重さとか顔のむくみとか声の出方を確認してみてください。さて、このメールテックチャンネルでは、勃起力、中折れ、朝立ち、性欲、睡眠、血流、40代以降の男性の再復活、再起についてお話ししていきます。ぜひ、聞き逃したくないという方はチャンネル登録しておいてください。男の一日は、起きた瞬間に決まるんじゃなくて、前日から決まってるんですね。寝てる間に決まってしまってるんです。以上、吉成でした。